今ミックスした状態で RHT っていうのが確立している知識と技術の、連携というかな、はい。っていうのが一番大きなメリットだと思いますよ。はい。それでは原口先生、今回 YouTube 動画というところで対談を少しできればなと思うのですが、原口先生ご自身、セミナー今まで RHT 関連のセミナーをされていると思うんですけれども、RHT セミナーの魅力ってどういうところっていうのは、なんか語っていただきたいなと思って、これの動画を撮ってるんですけど、お願いします。はい。私ももちろん若い時に、いろいろ勉強して、その病態を知って、その病名に対してどういう治療っていうのをね、一生懸命やってきたんですけども、ある程度やっていく中で、その病名、病態は分かったんだけども、それに対しての治し方っていうところにまずは行き詰まってしまったんですよね。こういう時はこういう治療をすれば良くなるよね。もちろんまだまだ知らなかったので、その数はどんどん増やしていったんですけども、けどそこがゴールじゃなくて、なぜこの人はそういう風になっちゃったんだろう。例えば、変形性膝関節症の治療だったら物理療法をやって、温熱療法をやって、筋力トレーニングをやりましょう。っていう一連の流れで全然 OK じゃないですか。はい。それがオーソドックスだと思うんですけども、はい。そこがなぜそうなったの？なぜ OA になるの？っていう風なところの疑問がどんどん増えてきてる。じゃあそれはやっぱり力学的な部分の要素が一番大きいでしょう。はい。というところで、じゃあなぜ OA になる力学なのか、じゃあそれを改善するためにはどうしたらいいのかというところに脳みそがブワンといっちゃったんですよ。はい。そっからもうずーっとその力学的な構築ですよね。それは性的な動的なっていうのを作ってって、その関節アプローチだったりとか、運動連鎖だったりとか、機能解剖学だったりとかっていうところを今ミックスした状態で RHT っていうのが確立してるっていう状況ですよね。なるほど。やっぱり力学が大事だというところを RHT では伝えたいっていうところなんですかね。逆にですね、いわゆるこの動画見ていただいている、整体師の先生方であったり、柔道整復師の先生方が、力学を学ぶメリットって何になるんでしょうか？はい。まずは人を知ることができるっていうことなんです。人を知る。人を知る。はい。解剖学で、この骨、この骨、この骨っていうふうな勉強をもちろんする。はい。これはいいと思うんですよ。はい。なので、スタートが人間を知りましょう。人間を知るんですよ。じゃなくて、なぜ人間になったかっていうことまで知ると、例えばこの鎖骨ねっていうだけじゃなくて、なぜ鎖骨はここにいるのか、なぜこの形なのか、どういう機能構造を持った骨なのかっていうところまでが分かるようになるわけです。はい。中には動物で鎖骨がない動物もいますので。いるんですね。いるんですよ。ちなみにどういう動物が鎖骨はないんですか？犬は鎖骨ないです。はい。猫は鎖骨があるんです。はい。じゃあ簡単にその違いって何だろうっていうと、鎖骨があるってことは、上肢が体幹から離れるということになるので、自由度が高くなるわけですよ。はい。そうすると、猫の場合、木に登るときどうやって登るっていうと、こうやって登らないで、こうやって登りますよね。木を掴んで。横から。っていうことは外転して閉じるということですよね。じゃあ犬はどうって言ったら登れないですよね。なぜって鎖骨がないからこういう動きしかできないわけです。はい。ということは自由度が狭いということになる。じゃあ鎖骨の意味って何だい？手の自由度を上げるためだよね。で、肩甲骨を押し出す。よく私のが、突っ張り棒みたいなもんだよっていう話をします。で、上肢の運動を体幹に伝えるのは唯一骨としては鎖骨。ということになるんで、じゃあこの鎖骨の機能、狭鎖関節、肩鎖関節、肋鎖靭帯とか、その辺の靭帯だったり、組織だったりとか、それを動かす筋肉だったりっていう、どういう動きをしているんだろう。もちろん関節なんですけども、それに付帯する靭帯、筋肉の話も神経も全部します。だから、鎖骨なんだよっていう話の展開で持っていくので、理解の仕方の幅と深さっていうのが広いので、この知識、解剖学っていうだけじゃなくて、機能解剖、発生学まで含めた学っていうかね。そういうのはね、なかなかないんですよね。ましてはそれを障害につなげるっていうところなんで、この辺の知識と技術の、連携というかな。っていうのが一番大きなメリットだと思います。
ますよ。やっぱりテクニック頼りと言いますか、セミナー行ったら習ったセミナーを翌日から現場でどんな患者さんにも使ってみるというような、傾向が多いんじゃないかなとは思うんですけど、原口先生的にはそれを良しとするのか、逆にもっと考えた方がいいよというふうに思われるのか、なんか先生が考えられる受講生の先生方の勉強の仕方というか、習った技術の活かし方ってどういうのが理想だと思われますか？私のセミナーだと6時間あるんですね。で、情報量も非常に多いので、うわーって話になっちゃうんですよ。でももちろん受講される先生方ともっといろいろ学びたい。いろんな技が欲しいっていう話になるんですけども、数打てば当たるっていう考え方が良くないので、私のセミナーの場合テクニックもありますけども、それと同じぐらい、ある程度このテクニックに関してはこういう理論があるんですよ。こういう疾患のためにこういう風なやり方があるんですよっていうのはしっかり話をします。だからテクニック変容型ではなくて、あくまでも理論ありの、それに基づくテクニックですよっていうところなので、本当両方です。両方必要なんです。テクニックだけではなく、技術だけではなくて、これが両方マッチングするからこそ、効果が出るテクニックが使える。出た効果に対しての説明っていうことまでできるわけですよ。だからこそ患者さんの満足度、納得というのが増すわけですよね。だから、やったから良くなったでしょでは、多分半分なんですよ。もったいない。もちろんテクニックのやり方っていうのはね、なかなか力学なので、それを理解することは難しいかもしれないけども、理論と技術、これは両方大事ですから。なぜその技術を選択すべきなのかっていうところも学べると。RHT セミナーではということですね。かしこまりました。ありがとうございます。それではですね、8月に RHT セミナーを開催されるということで、その開催場所と時間というところをお伝えいただければと思います。8月の28日ですね、日曜日ですね。新潟市の亀田駅、JR 亀田駅のそばの心接骨院というところで、今ですね、だいたい10時、11時からスタートの6時間セミナーということなので、理論とテクニック、両方ありますので、ぜひ興味のある先生方は参加していただければなと思います。実際にですね、どういう先生方に今回の RHT 新潟セミナーを学んでいただきたいというのはありますでしょうか？実際先生方が行っているセミナー、施術に関してですね、なんか筋肉アプローチ、筋肉をマッサージするというのが多いかなっていう気がするんですけども、そこに関節を見るよ。なおかつ関節に対してのアプローチ。これなんか骨って怖くないとかね。そういうことは全くないんですよ。よく質問を受けるんですけども、先生関節って怖くないですか？危なくないですか？って言われる方が多いんですけども、あくまでも正常に戻すがゴールなんです。ですから、ボキボキで、っていうことじゃなくて、あくまでも正常範囲内まで持っていくテクニックですから、無理はないんですね。無理はない。ですから、今持っている先生方のテクニックに、プラスアルファの関節テクニックと、プラスアルファの理解。その辺にね、不安を持っている先生方にはぜひ参加していただきたいなと思っております。その RHT セミナーの詳細を確認しようと思ったらどうしたらよろしいでしょうか？詳細はですね、動画説明欄の方にありますので、ぜひご覧ください。